格闘技の話題。キック界の神童那須川天心が K1 のスーパーフェザー級王者タケルとの対戦の可能性が消滅したとの見解を示した。那須川は31日のライジン20でこれまで交流がなかった新日本キックボクシングの WKBA スーパーバンタム級王者江畑瑠と対戦することがこの日発表された。そこで格闘技ファンが待ち望むタケル戦について質問を受けると、もうタケル選手とは交わる確率はないと思いますし、今はそこまでやりたいとは思ってない、仕方ないと淡々と話した。那須川はさらに、ずっと日本にいるつもりはない、日本人では江畑が最後の一人くらいになるんじゃないかと感じている、そこでしっかりと差をつけて世界は那須川天心で日本は日本の選手でという構造になればいいとも言及。近い将来の本格的世界進出も示唆した。ここで街の声を聞いてみましょう。格闘技の話題。タケルが K1 の運営に那須川天心より弱いと思われているから試合組めない。タケルは K1 最高って言いながら運営に弱いと思われてる。こないだのタケルの試合の判定見れば K1 がどんな団体かよくわかる。自分のところの看板選手の価値を守りたいだけ。やる気なんて最初からなかった。やりたいと口だけのタケルと実際に動く江畑、専属契約でと弱気の K1 と格闘技界を盛り上げるために送り出す新日本、後者の方が圧倒的にかっこよい。たとえ負けたとしても応援し続けます。村越にあの試合内容じゃやれば那須川有利と見る。那須川とやるとなれば対策や仕上げも違うだろうけど、所詮全てが足らればだし、これだけ呼びかけても K1 が拒否るんだからこのカード消滅でいい。タケルは K1 って枠の中で最強って言ってればいい。それで K1 ファンも満足なんだからそれでいい。もう交わることはない、幻のカード。格闘技の話題。那須川は井上尚弥に触発されてるよね。キックをメジャーな格闘技にしたいって意欲はすごい感じる。 K1 はいつまでも日本の枠の中でやったらいいよ。年末はもうないし、来年に具体案がないなら彼の言う通り可能性はもうないな。30過ぎたタケルに勝っても誰も失いし、 K1 の運営サイドはタケルが負けると思うからオファー受けないのかな。先日の村越選手との判定も微妙でした。エクストララウンドに入ると思っていたのに、これで個人的には K1 は最高ではなくなったと思います。でも天心選手と江畑瑠選手との対戦はかなり楽しみですね。ずっと一番見たい対決だったけど、この前のタケルの試合見たら本当にもう見なくてもいいやって思うほど実力差を感じた。残念ながらタケルはピークを過ぎたかな。天心は早く世界で活躍してほしい。ご視聴ありがとうございました。格闘技の話題いかがでしたか。格闘技の話題見つかりましたか。これからも更新頑張りますので、チャンネル登録とご視聴お願いします。それではバイバイ。